どうも森島和樹です。今回なんですけども、また一田さんというね、ぶっ飛んだちょっとクレイジーなおじさんに、僕の君の花と僕の花という歌を、歌ってもらったんですけれど、まあ、その動画内で僕結構笑ってるんですけど、いや何が面白かったかって、歌詞をなんかちょっと変えてたりとか、君がいれば僕の花は咲くが、君がいれば僕は花になるになってたりとか、あ面白い、なんか 笑っちゃったんですけどまあ一番の理由としては、あ歌い方おっさんだおっさんが歌ったらこの歌おっさんだと思って、まあ、ちょっと失礼かまあでも嬉しいもんですよね。まあ、どんな歌い方であれ僕の歌を知っていただいて、聞いてくれるっていうの。あとこの一田さん面白いのが、僕は周りから聞いたんですけど、僕の大きな輪っていう歌があるんですけど、この歌をテロップ入りで YouTube に載せて歌ってるみたいなんですよね。まあまあその歌もまあ聞いてみたんですけど、まあだいぶ一打風になっておりまして、だいぶおっさんでしたいやーありがたいですよね、言うてね、それがどうあれ嬉しいことだと思いますんでね、こういうのを、ということでね、その動画を見てもらおうかなと思います。一田さんが歌う、森島和樹の君の花と僕の花、こちらです。どうぞ。チョンガラの一田おじさんに踊ってもらったんですけれども、次はね、僕のオリジナルの君の花と僕の花という曲があるんですけど、なんと、こちらのおじさまはですね、それを、歌えるということで、しかも歌詞出さなくてもいいよということでね、すごい言ってたんで、これはもう歌詞なしで歌ってもらおう。マイクは？なのでちょっと交換しようと思います。一田さんよろしくお願いします。はい、こちらでどうぞ。よろしくお願いします。中社でちょんだらになってます。ちょんだらになってますごめんね、今撮影中だからだけど、琉球の島で見つけた花、君は僕を前で咲いてた。ならぬように揺れながら強く儚く咲いてた。流れ流れゆく空の青、ゆらり揺れてゆく君の花。チョンダラでした。チョンダラの一田おじさんでございました。ありがとうございました。逆に見えないよ。だけど。一田さん、一田さん、ちょっと来て。
ということで今回はチョンダラの一田おじさんと一緒に、君の花僕の花させてもらいました。どうもありがとうございました。じゃあせっかくなんでタタタよろしくお願いいたしますね。いきますよ、今回は森島和樹と一田美京でした。どうもありがとうございました。せーの、タタタタタタって言ってますよ。ありがとうございました。はい、ということでですね、聞いてもらいました。まあまあだいぶおっさんでしたよね。いやいやいや、まあまあ味のある味のある歌になりましたね。実は一田さん、まあ、ちょいちょいこの数ヶ月来る、おじさんなんですけど、何回か前にアップされた茶壇町はモッズというところで飛び入りライブで全部即興でやってみたっていうのが上がってると思うんですけど、この即興で歌ってる時に、そこにいる白塗りのおっさんは最近出会った、汚らしいおっさんみたいな感じで僕がこう軽くディスるシーン即興があるんですけど、そのおっさん何を隠そう一田さんなんですよ。もしよかったらその、即興で歌った、歌もぜひYouTube アップしてるので見てみてください。ということで、今回は、一田おっさんがチョンダラーの一田おじさんが歌ってくれた森島和樹の「君の花と僕の花」でした。どうもありがとうございました。よかったと思ったらグッドボタン、チャンネル登録、よろしくお願いいたします。今回はここまで。どうもありがとうございました。森島和樹です。おっさん。